はい、こんにちは、116ウィンズです。ワールドシリーズも終了し、オフシーズンに突入した MLB。数日間のうちに来季のオプションのある選手については、オプションを行使して残留するのか、はたまたオプションを破棄して FA となるのか、まあそういった決定が下されるんですけれども、今日インディアンスが少々驚きの動きに出まして、クローザーのブラッドハンドをウェーバーにかけたんですね。ハンドは来季1000万ドルのオプションがありまして、まあ、インディアンスがオプションを行使すれば、ハンドをもう1年チームに在籍させることも可能だったんですけれども、そのオプションを行使するしない以前にウェーバーにかけたと。で、ハンド今季インディアンスのクローザーとして1年間活躍していましたし、また1000万ドルというオプションも、まあ、決して安いとは言えない金額ではあるんですが、ハンドクラスのリリーフピッチャーであれば、高すぎるようなオプションでもないので、まあ、てっきりオプションを行使するんじゃないのかなと思っていたところ、今回こういった動きに出ましたので、これはちょっと驚きでしたね。というのも先ほどインディアンスのクローザーとして1年活躍したと話しましたが、今季のハンド実は16セーブを上げていまして、これは MLB トップ、つまりセーブ王を取っているような選手なんですね。なのでそもそもウェーバーにかけられるような選手でもないんですね。で、ハンドは2018年のシーズン中にパドレスからインディアンスに加入しまして、昨年は1年間クローザーとして活躍して34セーブ。ただ後半戦はちょっと調子を落としていまして、今シーズンそこから巻き返しを図れるかといったシーズンとなったんですけれども、23試合に登板して防御率は 2.05、奪三振率も 11.9 に対して、与四球率も 1.6 と、60試合シーズンではありましたが、非常にいい1年を送りまして、見事に昨年の後半戦の不調から立ち直ることができました。それだけ素晴らしい成績を残したクローザーのオプションを行使せず、しかもウェーバーにもかけた。どうしてインディアンスはこういった動きに出たのでしょうか。ここにはインディアンスというチームの財政状況が影響しています。今回のコロナの影響で多くのチームが経済的な打撃を受けているわけですけれども、インディアンスというチームもその一つ。なんならインディアンスはコロナ以前よりペイロールを減らそうと昨年から動いているんですね。主力選手のトレードの噂が絶えず、で実際、昨年のオフインディアンスはかつてのエースであるコーリー・クルーバーをテキサスレンジャースへトレードし、ここにはクルーバーの年俸を今季で言えば1750万ドルと、クルーバークラスの先発投手であればそこまで高いとは言えない年俸ではあるんですけれども、ただインディアンスのペイロールで考えた時には高い年俸ではありましたので、クルーバーはレンジャースへトレードされたと。でさらに今年のシーズン中、トレードデッドラインにインディアンスはパドレスへマイク・クレビンジャーをトレードしたこともありましたよね。まあ、クレビンジャーに関しては今季の年俸は520万ドル、決して高い年俸とは言えませんが、ただ年俸調停でもう少し年俸が上がる選手でありましたし、まあ、そもそもクレビンジャーに関しては問題行動というところが影響してトレードになった可能性もあるとは思うんですけれども、クレビンジャーもまたインディアンスの主力選手の中で最近トレードされた選手ではありますよね。そして一番の目玉、おそらく今年のオフシーズン中にトレードされるであろうと言われているのがショートのスーパースターフランシスコ・リンドアですね。今期の時点で年俸が1750万ドルとなっていまして、で来期 FMI 最後の年となるんですけれども、おそらく年俸調停で年俸の方が2000万ドルを超えるであろうと言われている選手ですね。FMI のラストチャンスということもあって、インディアンスはなんとかこのリンドアでトッププロスペクトの獲得を狙ってくると思うんですけれども、このリンドアでさえもコストカットの対象となってくると。ということでインディアンスは現状財政面が相当苦しいことになっていまして、ハンドの1000万ドルというオプションも一般的に考えたらそこまでは高くはないんですが、ただリリーフピッチャー1人に対して1000万ドルを払う余裕はちょっとないような状況なんですね。ではそれならば、ハンドのオプションを破棄して FA にさせればいいじゃないかと考える方もきっと多いと思うんですけれども、今回ウェーバー経由でハンドを移籍させることができればインディアンスにとってはメリットがあるんですね。というのも、一般的にオプションを破棄する際、球団は選手に対してバイアウト、まあ違約金のようなものと考えていただければいいんですけれども、そのバイアウトにかかるお金を払うんですね。今回のハンドの場合、1000万ドルのオプションに対して100万ドルのバイアウトがついていますので、仮にインディアンスが、多くの球団がそうするようにハンドのオプションを破棄した際、インディアンスはハンドに対して100万ドルを支払ってハンドに FA になってもらうんですね。ただこれがウェーバーでの移籍となりますと、その選手の契約が丸々移籍先の球団に移りますので、ハンドの移籍先の球団はハンドの来期のオプションを行使するか、はたまた破棄するかを選択できる一方、インディアンスはこのハンドのバイアウトにかかるお金を全く負担する必要がないんですね。つまりハンドを普通にオプションを破棄して FA にさせるよりも、ウェーバーでどこかの球団に獲得してもらった方が、インディアンスとしてはさらに100万ドル節約することができるんですね。これが一番のメリットですね。たった100万ドルも惜しいのかと思うかもしれませんけれども、ただ100万ドルあればそこそこのリリーフピッチャーの掘り出し物を探す費用に充てることだってできますし、また今年のコロナ禍でおそらく例年と比べて FA 市場選手の契約などは安くなる傾向にあると思いますので、100万ドルあれば例年よりもいい選手が獲得できる可能性だってあるわけですよね。ハンドクラスのピッチャー
ーであれば契約のことを考えてもウェーバーで獲得したいと考える球団はきっとたくさんいると思いますし、それで普通にオプションを破棄するよりもお金を節約できるんだったらインディアンスとしては全く損することはないわけですよね。どちらにしたってハンドを来季残留させるつもりなんてないわけですからね。ウェーバーにかけたことで今年のセーブ王を無償で差し出すという行為をインディアンスは現状やっているわけですけれども、ただ全くインディアンス側にメリットがないわけでもないのが今回のハンドのウェーバー工事ですね。ただこのインディアンスの目論見もどこかの球団がウェーバーでこのハンドを獲得したいと名乗り出なければ全く意味がありません。先ほども少し触れましたが、おそらく興味を持つ球団は非常に多いとは思うんですけれども、ただこのウェーバーで獲得しなくともインディアンスはハンドを手放すことがほぼ確実な状況なわけですから、ハンドが FA となってから彼の獲得を狙うことだってできるわけですよね。ハンドのオプションは1000万ドルと彼クラスのリリーフとしては安い金額だとは思うんですけれども、一方で今年のコロナ禍で多くの球団が経済的な打撃を受けているわけですから、インディアンスと同様にリリーフピッチャー一人に1000万ドルを払うというのはちょっと難しいと考える球団も中にはいると思うんですね。そういった中でハンドが FA となれば複数年契約、2年契約や3年契約を提示して、で一方で年平均は1000万ドルを下回る金額、まあ700万ドル800万ドルぐらいにして、まあ3年総額2400万ドルぐらいの契約でハンドに対してオファーするという策もあるわけですよね。今回のハンドのウェーバー工事は球団がリリーフピッチャー1人に対して単年1000万ドルという金額を高いと見ているか安いと見ているかが非常に分かるようなウェーバー工事となりそうですね。ちなみにウェーバーは今季の成績が悪い順に優先権が与えられていまして、今季の成績の悪い球団、まあ多くは再建中のチームやコストカットをしたいチームなわけですけれども、一方でレッドソックスやエンゼルスのように比較的お金に余裕があって、でかつリリーフを加えたいというチームもいますので、ハンドの獲得を名乗り出る球団が出てくるのか今後の動向は注目してみたいですね。ちなみにものすごく個人的に言えば、マリナーズにチャンスがあるのであれば取ってほしい選手ではありますね。マリナーズはコンフの補強ポイントとしてブルペンを掲げていまして、で、ブルペンの後ろを任せられる選手を3人か4人ぐらい加えたいとジェリーリポと GM が語っていまして、ハンドはまさにマリナーズが補強ポイントとして掲げていた選手に合致するんですね。で、しかもハンドクラスのリーフピッチャーを FA 市場で獲得しようとなれば、他のライバル球団以上のお金だって必要ですし、また下手したらそのクローザーがクオリファイングオファーを受けていたら、ドラフト指名権を失う可能性だってあるわけですから、そんなレベルのピッチャーをノーリスクで単年1000万ドルで獲得できるチャンスなんて、まあまず来ないわけですから、ウェーバーではありますので、マリナーズよりも成績が悪いチームが獲得したいと名乗り出てしまったら、マリナーズは獲得できませんが、もしチャンスがあるのであれば、ぜひトライしてほしいなと思っています。マリナーズが来季ポストシーズン進出を目指す上でも、ハンドクラスのリリーフを補強できるのであれば補強してほしいと思いますし、また仮にポストシーズン進出が難しくなったとしても、単年契約のエリートクローザーであれば、シーズン中のトレードというところもそう難しくはないと思いますので、マリナーズにとっては本当にいい選択肢なんじゃないのかなと思っています。ハンドのウェーバー工事の結果はおそらく数日中に出ると思いますけれども、果たしてどの球団にハンドが移籍するのでしょうか。ということで今回の動画は以上としたいと思います。今後もですね、MLBに関する動画を上げていきますので、興味のある方はぜひチャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。それではご視聴ありがとうございました。